always find your way to higher ground. May you always keep your本日はウヨゴ弁護士のメイキング映像をご紹介します。初めてのウヨゴ弁護士なしの水木ですね。いやー寂しかったですね。ね。水木何しようって感じですよね。なのでこのメイキング映像もおそらくこのウヨゴ弁護士に関してはまあ最後になるんじゃないかなと思いますが、まあこれはね、振り返りの動画として、ぜひアップさせていただいて、皆さんもね、ウヨゴ弁護士見たいなーってなった時にね、見ていただければと思います。まあ、ここでの韓国語は、まあ可愛いですけどね、この二人。5年ぶりるちジュノと、現行不一致のジュノということですね。うん、パグンビンはね、ファンサービスがやっぱ最高ですね。ね。結構집에가서연습한다。그뭐야그정훈이랑영훈가호로로로할때저안돼가지고집에서계속따라했어오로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 이러다가야생동물나와요우영우김밥안녕안녕안녕우영우우영우아직안끝났어요우영우김밥집에서의마지막촬영끝ですね。ウヨゴキンパのお店での最後の撮影が終了したということで、いやーこれやっぱね、寂しいですよね。でもやっぱパグンビンはムードメーカーだよな。ね。ウヨゴキンパアンニョンとか言うじゃないですか。やっぱすごい。もう明るいエネルギーがもう半端ないですね。ポジティブなエネルギーが見るだけで、こっちもすごく幸せな気分になりますよね。パグンビン、ほんとすごいと思います。아네그럴것같은준호랑저랑잘먹었어요세분하고이분은出ましたね정명석변호사大好きですね네이하시노정명석변호사ここでね紹介したいのが보고싶었어요서부아빠って書いてあるんですよ会いたかったです서부お父さんって感じなんですねで
サブ病、サブ病って聞いたことありますかね。よくね、カンドラって必ず、こう、恋愛ものですと、ね、こう、二人で好きなカップル出てくるじゃないですか。でもそこには必ずサブとなる、こう、片思いをする、俳優が出てくるんですよ。で、それをサブって言ってて、で、サブも人気があるんで、サブ病、サブ病って言うんですよね。だけど初めて、歴史上初めて、サブお父さんっていうのが出てきたと。で、それが、まあ、チョンミョンソピョンセですね。まあ、上司だけど、お父さんみたいに、カバーしてくれる、サポートしてくれるんで、まあ、サブアッパというふうに、韓国では言われてます。まあ、それぐらい優しかったですよね。ね。だからみんな癒されてね。チョンミョンソピョンセ好きな人もすごい増えたと思いますけどね。근데이제세분은보니까처음뵙대요변호사분들은미쳤다그러면대사와맞춰볼까요이렇게앉았다치고네좋습니다정말선변호사님앞이아니라도좋습니다皆さんこのシーン覚えてますか僕はね、このシーン結構感動してたんですよ。ジスがね、ハンバナで働くの好きですかって聞いてね、ヨウがチョンミョンソ弁護士じゃなくても、前じゃなくても、私は好きですというふうに言ってて、みんながこう、みんなの顔をクローズアップしますよね。で、みんなこう、ウヨウ弁護士の成長を感じながら、まあ、いわゆる、この最後のシーンにつながりますよね。ブドゥタンって前、お伝えしたことあるんですけど、達成感につながる、こう、ウヨゴ弁護士の成長を感じるシーンなので、いや、ここから僕はもう感動してましたね。うん、すごいいいシーン。本当にメイキング映像をいつも見ながら思うのは、このチームの仲の良さですよね。本当に仲のいいチームだなっていつもね、メイキング映像見るとね、思うんですけどね。いやー。で、ここではですね、まあ皆さん見て、分かったと思うんですけど、ね、この後輩たちがね、からかってるんですよね。早く泣けと。だけど、泣きたいけど、ね、涙出ないと、チョンミョンソが言ってるんですけど、それぐらいね、みんな仲良くて、もう、年上、年下関係なく、このチームは本当素晴らしいな。本当に2年後のシーズン2はもう、一人も、脱落せずに全員シーズン2出てほしいですけどね。법정법정って出てるんですけど、법정は法廷ですよね。最後のシーンが法廷でしたね。だから、ウヨンがですね、最後のシーンに来てと。で、정명석변호사が、법정남았지法廷シーン残ってるよねと聞きますよね。で、この後出てくるんですけど、정명석변호사は本当に来るんですよ。で、この後最後のフィナレが待ってますと。最後まで、どうぞ。
いやー、정명석변호사ね、本当に愛されてますよね。ユーモアあるしね。後ろの女性の方々がお尻ばっかり見てるから、やめてと。で、本当にみんな喜んでて、ね、心の底から来てくれたことに喜んでるっていうのは伝わるから、本当に愛されてたんだなっていうのはすごいわかりますね。いや、だからね、前から言ってる通り、やっぱこの仲の良さですよ。このチームの。このもうね、凄まじいこの仲の良さが、このウヨング弁護士の大ヒットにつながったんじゃないかなと思いますけどね。Shining from within, I can tell that you're tough.